あのガレムソンとかいうやつ本当にムカつくわ。私には威張り散らしてるくせにチャンピオンのハンフリーって人にはヘコヘコ謝っちゃってさ。相手の手態度を変えるああいう男私大嫌い。みつみつにもああならないように気をつけなさいよ。なんかお母さんみたいなこと言い出したな。なんか俺を育てる気満々だな、ベロニカちゃんは。まあ、ちゅうわけでですね、宿屋の方に泊まったら多分ストーリーが進むと思うんで、ちょっと泊まっていこうかなと思います。まあ、無料ということで、まあ今まあまあ金がないんでありがたいですね、これは。起きた。お目覚めの中かな。ベッドまで迎えに来る筋肉イケメン。おはよう、みつみつい。今日は予選試合だ。早速闘技場行こうぜ。行くか。さて、おお、なんか鍛えてる。なになになに、なんだこの筋肉だるま。どうしたどうした。いい、私が魔法ドババーってやるから、その隙にあんたがガーッとダダダッとやる。なんてざっくりした作戦なんだ。ドババーガーダダダな合点承知だぜ。まあ、シンプルでいい作戦かもしんないけど。さてと、お、いるじゃん、ハンフリー。行こうぜ。よう、みつみつ、いよいよ試合が始まるぞ。準備はできてるだろうな。まあ大丈夫じゃない。何したらいいのかよくわかんないけど。それじゃあ一発ぶちかますとするか。具体的に何したらいいの。普通に戦闘したらいいの。ミニゲームとかじゃないよね。お、おっさん。わーわー、わーわー。お前、子供を見に来てるね。結構人入ってんな。お待たせしました。ただいまより予選第一試合を行います。ファンフリー、みつみつチーム、ガレムソン、ベロリンマンチーム、ベロリンマンってあいつじゃねえの、多分。あいつだよな、きっと。ほーら、もう。あいつだけただの魔物なんだよな。ベロリンマン。おお、ガレムソンか。この間の一件といい、つくづくお前とは縁があるようだな。ち、いきなりチャンピオン相手か。俺っていうやつはどこまでもついてないぜ。しかし筋肉だな、このチーム。おい、相棒、作戦分かってな。チャンピオンの方は後回しで、まずはあの兄ちゃんを叩きのめすんだ。チャンピオン一人ならまだ勝機ある。キングスライム級の重量を誇る俺らのケツで、ハンフリーの矢を押しつぶしてやろうぜ。ケツで押しつぶされんの、なんていう作戦なんだ。ベロベロベロ、大会に優勝したら上司にモテるベロン、だから頑張るベロン。その容姿でモテるかな。しかも戦い方ケツでしょ。ほら、もうすごい、なんか頭身が違うもん、あいつらと俺と。しかし大丈夫かな、あいつら結構いいケツしてんだよな。いや、行くか。おお、さて、普通に戦ったらいいってことなのかな。ちょっと出方伺いたい感もありますけど、まあ、ハンフリーは自動で戦ってくれるのね。んー、俺も MP とか使っちゃっていいのかな。ちょっとだけ使ってみるか。おいしょ、ほら、あんま効かねえな。うわ、まあそんな強くない、あんま強くないな。いや、でもなんか俺ばっか攻撃してくんだけど、ちょっとやだ、何こいつら。ハンフリーやれよ。なんでそんな俺ばっかやるんだよ。俺の攻撃全然通んないな。え、そっち行く？俺ベロリンマンから先行こうかなと思ったんだけど。あ、両方行ってくれる。あ、呪文。あ、ラリフォーとか効くかな、ベロリンマンにワンチャン。はぁ、よいしょっと。あー、効きそうな見た目してんだけどな。え、ちょっと分身したいんだけど、何これ何これ。ちょ、やめてやめて。やばない、ちょっと。俺大丈夫か。俺の MP、回復に残しといた方がいいかな。まあ、一回回復は挟んどいた方がいいでしょ。一回回復して、おー、やばいやばいやばい。ベロリンマンマジでやばいじゃん。分身もして、ちょっとやばいって、これどうしたらいいの。もうやばい、勝てねえ、助けてくれ。うわ、なんか超人技使ってきた。え、なにこいつら、悪魔超人。スープラトン技じゃん。うおー、やばい。ハンフリー助けてくれ、ハンフリー。俺はどうしたらいいんだ。とりあえずベロリンマンを一掃していくか。呪文で一掃できませんでした。助けてくれ、ハンフリー。ハンフリー、お前もなんか必殺技出してくれ。
おいけいけ、おお、お前そんないいもの、いやどっちかで今ベロリンマンだと思うんだよね。助けてなんか俺はこう攻撃してくるし、そうそう、そっちでいい。ちょっと俺回復させないと死ぬって、所詮これ戦い終わった後回復してくれるよね、 HP とか MP とか。そうじゃなきゃ終わるぞ、まじで。いやー助けてもうやだ怖い、こんなのに参加するんじゃなかった。まだ俺の来るべき場所じゃない。ハンフリーも倒してくれこいつら、助けて。もう俺ばっか狙ってくるし、そうそう、それでいい。ナイスナイス、なんかすごい分身してくる。もうベロリンマンマジでやばない。おしおし、数が多すぎるマジで。俺回復しかできない。ベロリンマン本体みたいなの倒せばなんとかなると思うんだけど、くい、きついな。とりあえず数減らすか。でもよし、とりあえず数を減らして、ちょっとダメだこれ、無限に増やされるベロリンマンが。頼む、あっちから行くべきなのか、あっちの黒マスクから。お、でもなんか俺が寝られなくなった。これはイオ撃つか。おら、俺呪文攻撃かな、ベロニカちゃんほど強くないからな。いやー大丈夫、お前は大丈夫なキャラだと思ってるけど俺はやばい。おーしよし、 MP が切れた、 OKOKOK。 いやです。俺死んだら終わりこれ。気がついたか、みずみずい、お前が倒れたと俺が引き分けに持ち込んで再試合することになったな。なんだこのご都合展開。ちょっとこれやばくねマジで、どうしたらいいんだこれ、勝てんのかな。まあなんとか行くしかないか。まあとりあえずベロリンマンに分身させないように、ベロリンマンを先に倒しとくのが多分上等手段だと思うんですよね。もしかしたらラリホーが効くならラリホー効くのかな。でもなんかあいつラリホー効きそうな見た目してるけど、もう一回ラリホーチャンスするか。いやってなんでも痛恨いきなり痛恨とかされたもん、なんもできんべ。これもう痛恨引かないように頑張るゲームかな。あいつの痛恨エグすぎるよな。ちょっともう俺がまた回復しかできないゲームが始まってる。もう回復と防御だけずっとしといて、ハンフリーに倒してもらうっていうのはありかな。おお、いいね。この分身がきついんだよな、分身がどぎついマジで。俺あっちの黒マスクが倒すって手もあるかなと思うんだけどね、どうだろうな。とりあえずイオから撃ってみるか、全体にちょっとでもダメージを与えていくっていう、俺ができるのはそれだから。もうイオ連発でいくわ、ないつかなんか魔力が暴走してすごいダメージ出るかもしれないし。分身のあれはそんな強くないの、いや覚醒しちゃった、これきついな。嫌です嫌です、やだやだ。その黒マスクから行くかどうする、ハンフリー。ちょっとお前がリーダーだから、君ち、怖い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 、やだ。ちょっと連携技使わないで、回復まで、回復まで待って、57も食らわんよね。助けてくれこの超新技を、やじゃあ、危ねえギリ耐えた、危ない危ない。ホイミ使っても次の攻撃耐えるかどうか怪しいぞ。ちょっとそうそう、ナイスナイス、ありがとう。俺薬草持ってなきゃダメだったかな。あでもベロリンマンがちょっと弱り始めてる、これはチャンスかもしらん。おら、俺の攻撃弱いんだよないやお前大丈夫か。でも痛恨がお前でよかったまである。でも影分身した、うわもうきついな。本体をとにかく倒さなきゃいけないんだけど、まあでもイオでいくか。もう魔力惜しんでたら勝てないような気がする。
痛恨来るな。オーケー、逆痛恨。よしよしよし、いいぞいいぞ。今回流れが来てる。影分身何回できるねんって話ですけどね。影分身したターンは分身も動けないみたいな仕様の方がいいと思うんですよね。どう思いますかね。よしよし、とりあえず分身を。やばい、こいつの攻撃怖いんだよ。ぼちぼち俺回復させた方がいいまであるわ。よしよし、ナイスナイス、いいねいいねいいね。で回復して、僕の体力はさ70ぐらいなきゃ怖いよね。あいつの通貨が60いくつ出るから、それプラスベロリンマンの攻撃で取られないようにするためには70ぐらい欲しい。逆に80、70ぐらいあったら、まあ、攻撃に転じててもいいのかなって思うんですよね。 MP もぼちぼちなくなってきた。よしよし、あとは本体のベロリンマンが死んでくれればこいつ痛恨出しすぎじゃね。インチキマンかお前、マジで怖すぎるんだが、70でももはや怖くなってきたな。ちょっと80台キープします。怖いんだよお前の攻撃。で、ここはもう通常攻撃でしょ。小指の分の MP 残したい。俺防御でもいいかな、もしかしたら。いやちょっとベロリンマンもう取っていかないか。おーし、おしよしよしよし、ナイスハンフリー、さすが俺の相棒。よし、これはもういけるな。いやちょっとやばいやばいやばい、ことになってきた。やばいやばいやばい、やだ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 、怖い怖い、怖すぎる。ありがとうハンフリー、今夜ハンフリーに抱かれて寝ます。ほぼハンフリーのおかげで勝ったな。いやこれやばいぞマジで。一戦目からこれ、ほらもうハンフリーが決めたぞみたいなカットで終わったし、勝者ハンフリー三つ三つチーム、強すぎるマジで。やべえな、ちょっとレベルが足りてないか。いやー怖かったね。やるじゃないか、おもみつみつい。やるじゃないかみつみつい、思った以上の強さだな。あそこまで戦えるとは思ってなかったぞそんなに頑張ってないよ僕実は。イオは結構打ったけど、多分ハンフリー君が7割ぐらいやったね。うん、次の試合が始まったみたいだな。お、誰だい、すごいぞあの女武道家、さっきの巨乳かな。あ、出た。あ、てか神くん戦ってんじゃん。神くん出てたんだ。おー、でかい。神くん、お前じゃ苦が重い。神くん、あれかな、こういう相手の強さを測る、なんか、かませ犬的なポジションになってしまうのか。頑張れ、神くん。っていうか、神くんがそいつ倒してくれたらさ、ね、すごいあと楽になるんだけど、勝てなそうだね。くそ、足が見えねえ、こいつ何者なんだ。ん、そっちの老人は何もしない。ち、あのじじい余裕かましやがって。あのじじいを人質に取ればもしかしたら勝てるかもしれない。あれ、いない。これは後ろが開けられるパターンですよ。あ、やばい、ちょんちょん、隙だらけよ坊や。あら、神くーん僕らの神くんが負けてもうたそこまで勝者ロウマルティナチーム、こいつはたまげた。あの姉ちゃん相当できるぜ。やべえな、なあハンフリー、さすがのあんたもうかうかしてらんねえじゃねえか。いや何、うちのハンフリーなら勝てますよ。ああそうだな、この筋肉よ、筋肉の鎧には勝てねえ。その後三つ三つでハンフリーは危なげなく予選を勝ち進み、ついに決勝トーナメントに進んだ。ああここからダイジェストなんだ。ダイジェストっていうかもう映像すらないけどね、黒バックに白い文字っていう。なるほど、道理で初戦強いと思った。予選を突破し決勝トーナメントに勝ち上がったのはこのチームです。おー、結構いるね。あの女どもいるのか。ハンフリー三つ三つチームがこのまま勝ち進み、チャンピオンの座を防衛するのか。それでも華麗な足技、他が圧倒した今大会のダークホースローマルティナチームが阻止するのか。
ね、おじいさんの方はリュック持ってますからね。超余裕で。カバン持ちながら戦ってるっていう。果たして優勝の栄冠を勝ち取るのはどのチームなのか。それでは皆様、決勝トーナメントをお楽しみに。いやあ、あんたと組めたのラッキーだとで、おかげで今回も優勝できそうだ。お、だろ？なんせね、これは伝説の真ん中分けって言われてるから。それじゃあ俺はこれでステースで、個人で子供たちが待ってる。おお、お前タイガーマスク的なやつだったのか。それは暗黒武道会で戦い、その賞金で子供たちを養っていくみたいな。ちょっとあんた何やってんのよ。あんな女に負けちゃってさ、予選落ちなんて見損なった。怒られてる。お母さん怒ってるよ。待て待て、相手が強すぎたんだ。あの女ただもんじゃなかったぞ。そう、ただもんじゃなかったな。化け物だったな。ふーん、そんなこと言っちゃってさ、本当は見とれてたんじゃないの。あの人すごいセクシーだったし。わかる。それが理由で負けたなら俺神くん許すぞ。全面的に神くん派になります。お姉さま、あの方たち出た。エッチ女、エッチ女とハンプティダンプティ。すまんの、お主たち、ちょいと道を上げてくれんか。あ、ごめんねおじいちゃん。姫よ、では行くとしよう。姫、姫っていうの気になりますけどね。ちょっと、うわ、横から見ても大きいね。ハンフリーに気をつけなさい。何がよ。味方やで、わしの。裏切るってこと。ハンフリーに気をつけなさいって一体どういうこと。もしかして今この町で話題になってる行方不明事件のことでしょうか。もうこの町で話題になってることを入手したのか。セイネちゃんは情報収集に長けたキャラなのか。今グロッタでは大会に参加している投手が次々と姿を消す事件が起きてるそうです。もしハンフリーさんの身に何かあったら。へえ、そんな事件が。行方不明事件なんて初めて聞いたぜ。厄介なことが起きなきゃいいが。みつみつ、お前はパートナーのハンフリーのとこ行ってちょっと話を聞いてみてくれ。そうっすね、個人の方に行きますかね。セイネちゃんがなんか話したそうに見てる。あ、個人の方は東の階段降りた、その先。東の階段どこ。お、ハンフリーもいるね。ハンフリーがなんか怪しいやつと話してるけど、闇取引とかじゃないね。なんか大丈夫。怪しい男と会話してるけど、お前何問題。お、あんたルーキーじゃないか。今この町でチャンピオンと組んだ。あんたの噂で持ちきりだよ。マジで噂のみつみつになってるの。チャンピオンはさっき個人に帰ったよ。急げば追いつくんじゃないか。そうっすね。まずなんかちょっとこれ買えるもんがあったら買っていきたいですけどね。なんかないかな、強くなれるアイテム。あ、鋼の剣買おっか。鋼の剣買えば俺もちょっとは強くなれるかも。ちょっと売るは何か。よし、鋼の剣を買うわ。やっぱこういう鋼の剣を装備するってのはやっぱ勇者のロマンですよね。うん、やっぱ物語も中盤に来たのかなっていう気がするもんね。実際どのぐらいか分かんないけど、実際僕って今どのぐらいなんですかね、ストーリーの進行度。もう半分ぐらい来てんのかな。さすがにまだ半分は来てないかな。で、個人どこだよ。そういえば地図、ここ行ってここ行って、あ、いた。いやね、これでハンフリーが実は悪いやつだったとかだったらすげえ嫌だけど。うわ、なんじゃ、こわ。後ろにいたやつは殴りかかる。ゴルゴ13と同じ発想じゃん。おー、なんだ、あんただったのか。悪いやつにつきまとわれてるのかと思ったぜ。まあな、最近行方不明事件とかあって物騒だろ。ちょっとピリピリしてるんだ。驚かせてすまなかったな。いや、ここでぶん殴られてたらね、もう決勝トーナメントは僕出れなくなりましたね。まあ立ち話もなんだし、中に入ってくれ。ハンフリーあれだね、服でちゃんと乳首を隠すようになってるから、そのあたりが紳士ですよね。おかえり、ハンフリー兄ちゃん。いや、タイガーマスクだね。お前たちいい子にしてたが。きっとハンフリー自身もこの個人出身なんだろうな。その人であれ、この人は大事なお客さんだからな。邪魔しないでいい子にしてるんだぞ。トゥートゥートゥー。
しかし筋肉すごいな、ハンフリーは。ここは俺が生まれ育った個人でな。舞踏会で稼いだ賞金をやりくりしてなんとかやってるんだ。なるほど。俺は舞踏会で勝って勝って勝ち続けて賞金を稼がないといけない。あいつらの笑顔が俺の全てだからな。死ぬほどいいやつじゃん。まあ腕の立つあんたがいることだし、今回も優勝は間違いないだろう。はは、頼りにしてるぞ相棒。いやー、大丈夫ですかね僕なんかで。三つ三つはその後もハンフリーの取り留めのない話に耳を傾けた。まあ取り留めのない話って言うと何ですかね。さっきの女父でかかったよなとかそういう話ですかね。あいつはやべえなーつって。何カップかなみたいな。F はあるかなみたいな。あれや、もうこんな時間が、すまんすまんすっかり話し込んじまったな。ところでみつみつ、お前俺に用があって来たんじゃ。ん？何ですの？泥棒かな？ちょっと空き巣かな？今俺の部屋の方で物音がしたような。いやガチでやばいやつ。ちょっと空き巣が来てる。間違いない、俺の部屋に誰か嫌がる。え、こんなところで戦闘するんすか。ちょっとちょっと、ここで下手になんかね体力使っちゃってもめんどくさいですよね。お、なんだなんだ、君ら何やってんの。個人に泥棒が。三つ三つさん、お願いします。どうかハンフリーさんの部屋に行って手助けしてあげてください。おー、個人ってそんな盗むもんあるんすかね。なんか偏見かもしんないけど、そんなに金とかないんじゃないの。で、ハンフリーの部屋どこ。ちょっと分からん。泥棒やて。この個人から盗むもんなんかなんもあらへんのに、なんでやねん。なんで君関西弁なんだ。なんで関西弁幼女が。お姉ちゃん泥棒怖いよ。でハンフリーの部屋どこなの。あのすいません、それだけ教えてくれませんかね。僕それが分からずにいるんですよ。あの皆さん、あのね、いやそんなこと言ったから、ハンフリーの部屋はどこなの。僕はそれが分からずにいるんだけど、ねえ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 、どこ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 、この部屋か。はーい、どうも。いやー分からんかった。おお、荒らされまくってる。へえ、うわー、ぐっちゃぐちゃだ。クソ、賊に入られたか。賊め、俺の大事な個人に盗みに入るとはいい度胸してやる。大会が終わったらとっちめてやるからな。な、BGM 止まったけど。なんで急に BGM 止まったんだ。なんかバグとかじゃないよね。とにかく今は明日の試合に集中しよう。そうだ、みつみつ、今日は遅いし、うちに泊まっていったらどうだ。お、誘われてる。うほ。うほ、いい男。明日の朝だったら起こしてやるよ。決勝トーナメントに備えて、ゆっくり体を休めておくとしよう。ね、いつも起こしてくれなんて、こいつは優しいな。面倒見のいい男だよ。起きろ、起きろ、みつみつ。今日から本戦だぞ。お姉坊さんだから、みっちゃん。お姉坊みっちゃん。優しい笑顔のハンフリー。やっぱハンフリーの笑顔で目覚める朝最高だね。やっぱ。10年後もこうしていたい。よし、起きたな。早速、闘技場に向かおうぜ。さて、行きますか。今日はね、鋼の剣を手に入れたから役に立ちたいですね、僕も。